はいどうも、ゆうです。今回は羽の折れたね、シャトルを直していこうと思うんですけど、学生さんとかジュニアクラブなんかはね、シャトルの消費も激しくて、シャトル代もバカにならないですよね。ということで、今回もね、シャトルを直していこうと思うんですけど、以前出したシャトル直しの動画のね、簡単バージョンということでやっていこうと思います。はい、じゃあ早速ですけどね、1枚折れのものが直せます。使うものはハサミと接着剤と糸です。ハサミは100均にあるようなもので大丈夫です。接着剤は透明なもので G クリアがおすすめです。糸ですけど、木綿の糸だとシャトル打った時にねすぐ切れてしまうんで、木綿以外のもの、今回はポリエステルのボタン付け用っていうちょっとね太めのものを買ってきました。はい、で今回はね分かりやすいように色付きの糸でね直していこうと思います。はい、じゃあ折れた羽をね抜いていくんですけど、ここを切ります。でグリグリしながらね引っ張ると抜けます。はい、抜いたこの羽もね後で使うんで取っておいてください。で次ねいい羽を切って移植するんですけど、この糸の部分を組み合わせて使うんで、抜いた羽とね同じように切ってください。でこれもね抜いていきます。はい、じゃあ組み立てていくんですけど、まずここにね接着剤でこの穴にね新しい羽を刺していきます。はい、じゃあ次ね20センチぐらいに切った糸をね這わせながら接着剤をつけていきます。この捨てるはずだった羽でね整えていきましょう。じゃあこれで乾かしていくんですけど、羽がねどうしても広がってしまう場合はシャトルケースの蓋でね固定するといいです。一度にたくさん作る場合はシャトルケースをね切って使うのもいいと思います。はい、じゃああとはね乾かして糸を切って完成です。はい、直したシャトルをね試合に出すのはご遠慮くださいね。ノック用などに使ってください。捨てるはずだったシャトルをねもう一回こうやって使うことができますんで、ぜひやってみてください。はい、じゃあ今回はねこれで終わっていこうと思うんですけど、チャンネルページの方には自宅でレシーブ練習ができるシャトル用の簡単な作り方とか、普段の基礎打ちのねちょっとしたコツをなるべく力や体力を使わないものを集めて紹介しています。令和から新しくなったサーブのルールについてやオーバーネットについてもね解説していますんで、よかったらチャンネル登録してご覧ください。チャンネルページにはこちらから瞬間移動できますんで、ぜひ遊びに来てください。それではまた、バイバイ。